黄金世代の異世界生活に対するみんなの反応。今トレセンではタキオンさんの作った異世界転移装置で異世界に行くのが流行っていて、みんな楽しく RPG をやってるわー。キングも今日も京都テクエスト行くわよー。スカイさん、なんて毅然逃亡してるのよー。スペシャルウィークさんもぼさっとしない。やっぱりこのパーティは一流のタンクのキングがいないとダメね。せいちゃん死にたくないんで、トレーナーさんのところ帰りますね。死にたくないのはみんな一緒よー。魔王戦とサイモンを頑張って倒してきてくれたまえ。L、早くその爆薬を背負って特攻しなさい。スペちゃん、スペちゃんには高度なエンチャント魔法をかけてあげますからね。扱いが違います。巨大カエルに丸呑みにされる5人。喰らいなさい。ゴッドブローデイス。カエルってちょっと可愛いと思います。ああ。カエルの粘液で滑ってスペちゃんのスカートを脱がしてしまった。L、邪魔だから隣のカエルに入りなさい。人の心とかないんですか？パーティの火力は多分運すかな。せいちゃん異世界ならモテモテの勝ちまくりなので、一生横になってますね。L、DPS が低すぎますよ。闇ギルドなんてのもあって、なんでも馬娘を極悪非道な調教して心を壊す悪徳集団らしいわ。そんなの野放しにしてるんじゃないわよ。トレーナーさんがそういったいかがわしい集まりに行ってたのを私は知ってますー。怒涛？マジで違うよね怒涛？トレーナーさんは闇の集まりに行ってましたー。これは紛れのない事実でーす。もともと地上で走ってばかりの私たちだから、異世界で空を飛ぶのも新鮮で良い気分転換になるわー。あらこの青い髪の女の子と赤いトカゲの NPC はスペシャルウィークさんのことを知ってるようだけど、別で遊んでた。一流のキングはストーリーも一流なのよ。元勇者で親を名乗るダンシングブレイブさんが、ラスボスに回ったわ。L は格闘家でウンスは盗賊っぽいイメージだけど、スペちゃんはなんだろう。向き不向きはともかく、魔法使いとかわかりやすくファンタジーなやつやりたがりそうなイメージ。勇者。確かにスペちゃんあのメンツで言えば勇者やりたがりそう。この溢れるこのスバミ正直好き。スピードに全振りの鈴鹿。グラスはヒーラー、回復職より、ヒール、悪役だと思います。L。覇王世代でもいいぞ。旅芸人兼吟遊詩人のオペラ王。テイマーの怒涛。先生術師の綾部。なんかいろいろやるトップロード。でもトプロって大雑把で不器用だから、いろいろやってもできるわけではないんだろうな。すごく雑に扱われてる気がします。コンセントかないため綾部さんはナーバス綾部さんとかし、早くも頭脳役を失う一行。異世界で一風の魔法を極めた大魔法使いが、本気で布団乾燥機を作るようです。布団乾燥機のない世界でモコモコを得るため、羊系モンスターや綿毛多めの植物系モンスターをテイムしてモコモコマスターとかす綾部さん。キングは聖騎士になってくっ殺しそうでしないポジションになりそう。一方その頃、鶴丸剛は宿屋で休んでいた。鶴丸、いやー、探しましたよ。返事がない。ただの鶴丸剛のようだ。K、またグラスがでっかくなったでーす。下からパンツ丸見えでーす。グラスのトレーナーさんにスクショして売りつけてやりまーす。動き理解しました？グラスの DPS 発言で笑ってしまった。行くでアイネス風神。うちとの連携技。雷神風神の前や。ライアンちゃんとパーティー組むからお呼びじゃないの。パーティー追放なの。ライアン、ごめん、導かれし者たちっていうパーティに入ることになったんだ。我が輩、蜂蜜ください。キングはタンク役という謎の共通認識好き。まあでもタンクやるよなキングは。黄金世代は他にタンクできそうなメンツもいないし。俗に言う殴りヒーラーですよエル。今はヒーラーも火力を出す時代です。まあ確かに最近のゲームは回復しかしないヒーラーって邪魔なだけだしな。経験あるわ。
回復オンリー色入れて攻略してたけど、ラスボスが即死級の攻撃力だったりで、敵の攻撃を防ぐ技が優先されて回復する暇も必要もたまにしかないから、回復メインだけど攻撃もできる職にジョブチェンジ。敵は世紀末覇王だ。おいあんた、早く逃げ、な。あの数の魔物が一瞬で、あれ、せいちゃんなんかやっちゃいました？勇者スペ、格闘カエル、武士道サムライグラス、ナイトキング、シーフスカイ、あかん脳筋しかおらんわ。実際策をローするより殴った方が馬娘は強い。バカね。相手が動かなくなるまで殴ればなんだっていいのよ。スペ、タチ、グラス、ランス、エル、総中根、キング、狩猟笛、ウンス、猫。なるほどな。おぐり、迷ったら、食ってみろ。異世界なら、馬娘とトレーナーという関係も、結婚年齢の縛りもないことに気がつき、行動に移す馬娘ステークス。L、DPS が低くてヒーラーにタゲが行きそうですよ。L、今度は DPS が高すぎてタゲをタンクから剥がしてますよ。スペちゃんは私の後ろにいてください。タンクのヘイト管理の問題です。スカイはシーフなのわかる。それはそれとして黒魔法レベル3くらいは使えそう。偏見。今期のアニメでキングの中の人が異世界転生してきた人たちを、して回るのが仕事の、シアみたいな役を演じてらっしゃるわー。ボスとして出てくるメジロブライトに本気になるグラスと、途中参加してきた鈴鹿。途中でキングが追手を引き受けて大立ち回りを演じるやつ。なお後々ラスボスの一撃を強化された盾で受け止め、間に合ったようね、と再登場する模様。馬娘戦記馬がや。本人はテクニカルなくエンチャンターを望むが、馬ソウル補正で防御力不利になるイクノ。キングは最初のうちはガンガン前に出て活躍しようとするけど、周りが危なっかしすぎてついフォロー優先になって、割と早い段階でサポートメインに回りそうなイメージ。異世界でもゲームでも。案の定パーティがピンチになったところに颯爽と登場して助けていくキング。お姉ちゃん、カレン、私ちょっと異世界で教師してくるから、4週目くらいで帰ってくるからさ。異世界カノープスの、現れるたびに名乗り向上いうタイプの準レギュラー敵対勢力感は確固としてある。ネイチャ、魔法使い、ターボ、戦士、イクノ、タンク、マチタン、僧侶、トレーナー、アサシンかな。4人がこのスバ時空で楽しく YK コメディする A パート、ブッチーとおハゲ様を掛け合わせたような裏方をこなして4人を守るトレーナーの B パート。まあ大体ジョブとか無視して4人揃って体当たり仕掛けてくるから服装だけやけどな。何らかの要因で転送箇所の座標がずれてたの黄金世代と離れ離れになってしまい、なんとか合流しようと奮闘するキングの物語ください。なお一足遅かったりすれ違ったりで合流できたのは最終決戦開始直前だった模様。序盤から中盤にかけて完全にコメディ調で挿入される連続イベントで、そろそろ終盤かという頃にイベントがなくなってプレイヤーに忘れられるも、最後の最後に一番かっこいい場面で合流するパターンきたな。L、毎日スペちゃんとグラスの食費を稼ぐだけでも大変です。シャカールは別ゲーで扱ったことがあるだろうから、クロスボウで爆弾ボルト用を作れたら使っちゃう。スペちゃん、勇者。グラス、ヒーラー。エル、文句。セイちゃん、シーフ。キング、魔法使い。強し、村人。非常にバランスが良い。ヨフみたいな強戦士として低確率でランダムエンカウントするキングじゃないヘイロー。ハルーララが異世界行ったら冒険者適性は低そうだけど、酒場とか商店でお手伝いしてお金稼いですぐに看板娘として人気になって、そのうち貯めたお金で自分で商売始める商人ルートに入りそう。困ったな。異世界転生したが丸然とはぐれてしまった。たっちゃんも連れてくればよかったか。丸尾根だけドット絵になってそう。ゴルシ、スペ、そんな装備で大丈夫か？スペ、大丈夫です、問題ありません。神は言っている、ここで負ける定めではないと。目覚まし時計。スペが勇者なら姫は鈴鹿かな？さらわれたと思ったら走りに行ってただけっぽい？
メジロドーベル。誰か助けて。グラスは布服アコライトじゃなくて、チェーンメール着たプリーストやってそう。馬娘クエスト。馬ブレード。馬娘。風化雪月。さあどれを見たい？馬娘クエスト。馬ダースクロール、娘リム。ホイザのアトリエ、お願いします。まさしく物語に出てきたプリンセスになれると意気込むも、魔王にさらわれたトレーナーを取り戻すために旅をするうちに伝説の文句として名を轟かせる川上。バーサクヒーラーのグラスワンダーさん。ランダムダンジョンみたいにワイワイやってそう。帝王。帝王どこにいるんだ？俺はもう。トレーナーは何してるんだろ？馬ネスト2ですか？夜間の戦闘力を上げるために獣化のスキルを取得した大神。出番が訪れウェアウルフになったが大神は忘れていた。ウェアウルフの欠点は鼻が利きすぎること。タイトレがチームに参加していることに。真の勇者は、戦場を選ばない。もう魔王なんてどうでもいいです。私は一生ここでブライトさんと暮らします。能力は平均値だけどチート持ちのスペちゃん。オペラ王と行くのとチームを結成。サイヤ人のように尊しすればするほどに強くなる勇者デジタン。うわぁ、村を囲ってる柵は壊すなよ親父。魔王配下の大幹部にされたメジロ軍団。説得すれば仲間になるドーベルとパーマー。はい？ホワー？であらゆる状態変化を無効化してくるブライト。単純に物理で殴ってくるライアン。やたら強い上に自己回復までしてくるマックイーン。弱点は青バラのナイフ。さすがキング、黄金の不屈の塊でできたナイトは格が違った。勇者スペちゃん、王様からもらった100ゴールドをすべて食い尽くして、ヒノキの棒で魔王を倒すことを決意。一見馬娘のフィジカルなら余裕で生活できそうだが、主治医がいないと大変なことになる。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。